はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。今回は戦国無双真田丸続きをプレイしていきたいと思います。で、今回プレイしていくのはですね、第11章決別という、章になるんですけども、この11章の決別の章に関して言うと、アクションパートは全くない章になっていますので、主にシナリオを皆さんと一緒に見ていくっていう形になるかなと思います。では早速シナリオの部分を見ていきたいと思います。それはお互い様でしょう。見事な城を見れば落としてみたくてしょうがない。違いない。お二人とも未だ兵法修行を続けておるのか。それがそろそろ年貢の納め時でね、腰を据えようかと思ってます。そうなのですか。左近殿ほどの方が仕官なさるお家とは一体。まさか徳川などと申すまいな。いやいや、石田三成という御人です。え、おお、やはりご存知でしたか。ま、豊臣の大番頭を知らぬ奴はいないか。はい、たびたびお世話になっております。天下の軍略家が小森に逆戻りか。言ってくれますね。あの方もあれでなかなか。知っている、面白い坊主だ。父上。正幸さんにそう言わせるなら大したもんだ。豊臣の世を守るために強くなりたいのだとえらく熱心に書き口かれましてね。何やら小田原で大層答えることがあったらしい。ご存知ですか。さあな。父上。柄にもなく感じ入りました。まあ面白い戦ができそうですしね。物好きなことだな。それもお互い様でしょう。ではまたいずれ。天下統一、真田は安泰。良いこと尽くしであるな。あ、はい。どうした、浮かぬ顔をして。つまらぬか。いえ、決してそのような。さようか。わしはつまらぬ。父上。小田原合戦の契機となった名古屋城、彼の地を北条が攻めるよう仕組んだのはわしだ。そのような気はしておりました。天下統一という大義のため、名古屋を、彼の地の将兵たちを見捨てた。八王子城でも。それはやむを得ぬ死にか。信行もそう申していた。だがだ、さような戦はつまらぬ。父上。日の本から戦がなくなるのであれば、かようなことを考えても致し方ないが。戦はなくなりましょうか。何があった。家康殿のご子息秀忠殿にお会いしたのですが、家康殿には天下を狙う野心があると。当然であろう。だが息子がそれを口にするか。徳川もいろいろあるようだな。家康殿は秀吉様と戦おうとなさるのでしょうか。今兵を挙げたところで北条の二の舞。家康がさような愚かな真似はすまい。だが雪村、大阪へ戻れ。はっ。こたびの出陣は許されたが、お前は本来人質の身。いつまでも上田にとどめてはあの坊主が怒る。坊主。何より天下の行く末から今しばらくは
目を離してはならぬ。承知いたしました。第11章決別。秀吉の手によってついに天下統一はなった。誰もが望んだ太平の世がようやく訪れたのである。しかしそれも長くは続かなかった。秀吉は老いとともに床に伏すようになり、家臣たち、特に石田三成と徳川家康の間には以前にも増して険悪な雰囲気が漂い始める。大阪城の雪村も迫る戦の気配を肌で感じていた。そしていよいよ真田家に最大の危機が訪れる。あんた、真田の。で、海姫が大阪城にいるっていうところになりますね。実際にはここは秀吉の側室になったという説が有力なんですが、真田丸の中では茶々様に、まあ、その召し抱えられたというか、まあそういう形で大阪城にいるっていうのがこの海姫の境遇になっています。チャチャ様がカイドのお預かりになったのだ。あんた、カイと言いましたね。私と一緒に大阪に参りなさい。チャチャ様。はあ？あたしを捕虜にしてどうしようっていうの？市中引き回しの上、貼り付け獄門とか？死にたいのなら別に止めはしません。好きにしなさい。しかし貫きたい意地があるのなら、託された思いがあるのなら、泥を吸ってでも生き延びるべきです。チャチャ様。この方のおっしゃる通りよ、カイ。私もあなたには生きていてほしい。姫様。チャチャ様でしたか。どうか会をよろしくお願いいたします。受けたまわりました。よっしゃ、世話になります。でもそれは豊臣がひどい真似をしないよう見張るためよ。ええ、私もそのつもりです。は？チャチャ様。チャチャ様も物好きなことですね。落城の切なさはチャチャ様が誰よりご存知だ。捨ておけなかったのであろう。氏政殿の姉君は徳川とご縁があり、家康殿が貢献なさったが、カイ殿には行き場がなかったからな。なるほど、哀れな捨て駒を拾われたわけですね。泣ける。だから誰が熊だっての。私もチャチャ様の身の上を聞いて感じ入ったというか、お力になれればと思ったけど。さようですか。そう言っていただけるのはありがたい。でも真田を許したわけじゃないから、そこんとこ勘違いしないように。はい、お認めいただけるよう励みます。勘違いしてるのはどっちだって。もう雪村様がいなかったらチャチャ様だってね。はあ？はあ？おっかねえ。雪村、よう来てくれた。小田原では見事な働きじゃったの。さすが大したもののふじゃ。はあ、恐れ入ります。秀吉様、あまり喋られては。いやいや、今日は気分がええんじゃ。雪村が来てくれたからじゃな。もったいないお言葉。私などでよろしければいつなりとお召しくだされば。
お前さんの親父殿には悪いことをした。は、父にですか。年家にもな。八王子城のことは聞いておろう。はい、されどあれはやむを得んことと正行殿は割り切れまい。わしは正行殿のそういうところが好きなんじゃ。秀吉様、がっかりさせてしもうたかの。滅相もないことでございます。父も秀吉様のお考えは十分。詫びておいてくれ雪村、頼む。どうか正行殿に。はいはい、秀吉様ですから、どうかもう。もうお休みください、秀吉様。雪村、下がりましょう。はい。すまぬ、正行殿。利家、すまぬ。あれほど気に病んでおられたとは。すっかり気弱になってしまわれたようです。このような時にあの者たちは。何事かございましたか。石田三成と加藤清正、それに福島正則です。噂は聞いているでしょう。いさかいを起こしていると。はい、少しは。けれどあの方々は喧嘩するほど仲が良いというのを絵に描いたような。そうも言っていられないようなのです。どうして秀吉様のご心労を増やすような真似をするのか。今こそ家中のまとまりが。何ですか。私が豊臣の家のことを心配するのがそんなにおかしいですか。いえ、茶々様が豊臣の支えとなってくださること、とても心強く思います。とにかく捨ておけません。承知しました。お三方の話を聞いてみましょう。とにかくあいつは態度。この辺りは豊臣の家中が割れる。まあ、あの三成派と家康派で豊臣の家が二つに割れるっていう象徴的な武将たちのシーンですね。三成と正則清正、まあ、この辺りの話になります。そう、もともと横柄なやつだったけどよ、近頃は俺らなんかと口を聞くのもバカらしいって態度でよ。何故そのような態度を取られるのでしょう。知るか。俺たちが家康殿と親しくするのが気に入らんのだろう。家康殿と。あいつの家康嫌いは筋金入りだからな。家康殿は利家殿と並ぶ豊臣の重鎮、やつこそが協力を取り付けるべきだというのに。どうして三成は家康殿を嫌うのでしょう。豊臣への脅威と捉えておられるのやも。雪村、滅多なことを言うな。そういえば真田も徳川嫌いだったな。まさかお前が三成をけしかけているのではあるまいな。いえ、私はそのような。ただ秀忠殿は言っていた、家康殿は天下に野心があると。やめなさい清正、それは邪推というものです。良いのです茶々様、清正殿とて本心でおっしゃっているわけでは。はい、申し訳ありません茶々様。すまなかった雪村、これでは三成のことを言えないな。いえ、どうかお気になさらず。もうとにかくあいつはどうかしてんだ。今度はドラぶん殴ってやる。わかりました、三成の言い分も聞いてみましょう。お手数をおかけします。
おねね様に怒られるのは覚悟していたが、まさかチャチャ様だな。なんか感じ変わったよな、あのお姫様。あれが本来のチャチャ様の姿なのでしょう。そうかもしれないな。チャチャ様のためにも豊臣の家を割るようなことがあってはならない。はい。くだらないことで時間を取らせないでいただきたい。失礼いたします。清正たちの言い分が正しいようです。チャチャ様、申し訳ありません。あの通りな性分のもので。性分の問題ですか。ここを気取り人の話を聞こうともしないようでは。チャチャ様、私が言えたことではありませんでした。いえ、チャチャ様は変わられました。私の話はいいですから。三成はあなたたちの意見も聞かないのですか。聞く耳を持たないわけじゃないんです。素直に返せないだけで。あれで根はまっすぐな男なのですよ。何か含みのある言い方ですね、義継。いえ、決して。そういえば父が三成殿を面白い男だと言っていました。でしたな。あの正幸さんにそう言わせるなら、うちの殿も捨てたもんじゃない。家康殿を敵視しているという件についてはいかがでしょう。お前はどう思う、雪村。お前は家康という男をどう見る。底知れぬお方だとは思います。雪村。三成もそう思っているだろう。だがむやみに敵対心を煽る必要もない。それは間違いない。殿には自重するように言っておきますよ。聞いてくれりゃいいんですが。頼みます。雪村。チャチャ様、どうなさいました。もしや秀吉様が。はい。わしはここまでか。何を言ってるの。お前様らしくもない。さようですぞ。まあ、ちょっと不謹慎なんですけど、このねね様の衣装もなかなかどうして、横乳具合がすごいですねというようなシーンではないんですけどね。どうしてもちょっと気になっちゃいますね。ねね、お前様イチャついてんじゃねえぞ秀吉。まだまだお前はかけ続けなきゃなんねえだろうが。家康殿、利家、天下のこと何とぞお願いする。わしとてもはや老骨でございますぞ。いたわっていただきたい。そうだ、お前一人だけ楽しようとしてんじゃねえ。そうじゃな、次の世代への辻道を家康殿ならば。秀吉殿。秀吉。お前様。夢を見とったようじゃな。信長様、私は秀吉様。不思議ですね。え、私はあの方を許したつもりはありませんでした。許すことなど決してないと思っていた。
チャチャ様。これ結局最後までこのチャチャ様が秀吉の子を解任した、まあ、つまり秀頼を宿っている、あるいは秀頼を産んだっていうシーンとか、そういう描写、あとはそういうなんていうのかな、ナレーションみたいなものは少なくてもここまでは一切入ってこないんですね。なので大阪の陣が始まった時にチャチャ様は、秀頼とか関係なく大阪、まあ、豊臣の家を守るっていう形で参戦するのか、それともいつの間にか秀頼が登場しているのかっていうところはちょっと物語を進めていく中で注目したいなと思ってます。叶うならこのような思いをもうせずに済めばよいのですけど。はい。チャチャ様、どうかなさいましたか。ご気分が優れないご様子ですが。陰口になど慣れているつもりでしたが、少々答えました。チャチャ様、何が。あの侍女は召し放ちました、チャチャ様。三成。三成殿、一体何があったのですか。豊臣の家臣としてふさわしからぬものを処分しただけだ。噂する者がいたのです。秀吉様の死を私が内心喜んでいるのではないかと。なんということ。腹を立てる価値もない雑言だ、バカバカしい。三成殿。けれど私はそのように思われても仕方がないのかもしれません。チャチャ様、それはありえない。あなたの誇りがそのようなことを許すはずがない。三成。このようなことで心を煩わせるのは時間の無駄です。早々にお忘れになるよ。少し驚きました。はい。少し嬉しいです。はい、私も同感です。おう、雪村。利家殿、お加減が悪いと伺いましたが大丈夫なのですか。なんだよ、お前まで年寄り扱いするんじゃねえよ。いえ、決してそのような。ま、寝込んでもいられねえよ、跳ねっ返りが騒いでるからな。家康殿と三成殿の件で苦慮されているのですね。喧嘩の仲裁なんざするようになっちゃ俺も老けたと言わざるを得ないがな。昔なら二人まとめてぶん殴って終わりだ。はは。秀吉が血を吐く思いで気づいたもんだ。守ってやりてえよ。この太平をですか。そういやかっこいいんだが、どっちかってと豊臣って家かな。天下なんざ家康にくれてやってもいいさ。けど豊臣がバラバラになるのは見たくねえ。はい。おっと、つまんねえ話しちまったな。お前にまでこんなことを背負わせるつもりはねえんだ。いえ、私はただ何を守って戦っていくのか、そいつだけは考えといた方がいいぜ。はい、心しておきます。これはいかなる騒ぎかな。申し訳ありません、家康殿。これは暴漢に襲われておりましてな、一時身を隠させていただけるとありがたい。それは難儀なこと。豊臣の重責たる恩義に何かあっては一大事でござるからな。屋敷の周りを見回らせよう。しばしおくつろぎやれ。かたじけない。
三成殿、何故徳川のお屋敷に。家康にも対面がある。殿が転がり込んできたからってこれ幸いと討ち取るわけにはいかない。清正たちにしたところで他の者ならともかく家康に仲裁されては引かざるを得ないでしょうよ。なるほど、そこまでお考えでしたか。もっとも家康はそんな計算も全て読んだ上で殿をかくまったのだと思いますがね。家康は必ずこの騒ぎを利用する。このままでは済みませんで。承知の上だ。それとも清正たちと切り結ぶ方が良かったというのか。三成殿は何をおっしゃいます。そもそもなぜ清正殿たちとこのようなことに。バカの考えることなど知るものか。本当にお前は変わらないな、三成。来たのか、義経。なぜもっと清正たちと話をしようとしない。そうです、これを機に家康殿とも話し合われては。バカと話をしている暇などない。俺は俺のやり方で豊臣を守るだけだ。三成殿。やれやれ、こうなっちゃこのお方はてこでも動きませんで。本当に守るべきものが何かお前は分かっているのか、三成。余計なお世話だ。清正殿、正則殿。雪村か。この間は妙な騒ぎに巻き込んですまなかったな。てめえ邪魔すんじゃねえよ雪村。黙れバカ。なぜあのようなことを。お二人が三成殿を本心から憎んでいるとは思えません。あ、当たり前だろうがそんなの。豊臣を守っていくには家康殿の協力が不可欠なんだ。家康殿だけではない、皆の協力が。それをあいつは分かろうとしない。それどころかむやみに敵を増やすばかり。それでは。だからよ、一発ぶん殴って目覚まさせてやろうとしたのによ。てめえや家康が邪魔しやがって。されどあれほどの騒ぎとなってしまっては。そうだ、それはこちらの失策だった。豊臣家中が分裂しているという印象を与えてしまったな。なんだよ大げさに。あんな喧嘩昔からやってることじゃねえか。昔とはもう違うんだバカ、何もかもだ。清正殿。なんだよそれ。知らねえよ。三成殿、役を免ぜられたと伺いましたが。あんな騒ぎを起こしては奉行など務まらんということだろう。今は謹慎中だ。さようでしたか。左近の言った通り状況を家康に利用された。だがこれは家康を油断させる好機でもある。三成殿、それは。家康は間もなく上杉討伐の号令を出す。上杉を。どういうことですか。上杉は我らと志を同じくする者。家康の天下への野心を弾劾してきたが、逆に家康は上杉に謀反の兆しありなどと言い立てたのだ。盗っ人たけだけしいとはまさにこのこと。なんと影勝様、金継殿、おいたわしい。真田にも出陣が命じられるだろう。今はおとなしく従っておけ。そして時来たらば俺に力を貸してほしい。三成殿、もしやそうまでして家康殿を討たねばならぬものですか。無論だ。秀吉様に代わり豊臣を守る。
そのためであれば何だってする。たとえ友と刃を交えることになってもな。三成殿、義継殿。その様子だと三成に会ったようだな、雪村。はい、義継殿。三成殿は家康が出兵した隙をついて挙兵するつもりだろう。やはり家康も三成の考えには気づいているだろうな。それなのにあえて出兵なさるのですか。私有を消したいと考えているのはあちらも同じということだ。三成殿は勝てるとお考えですか。危うかろう。そもそも戦などに持ち込むべきではない。はい、なんとか三成を思いとどまらせるよう努力する。だがそれが叶わぬ時は俺は。ここからは家康の本陣、上杉討伐の徳川方の本陣での話になります。忠勝、直政、それに信行、秀忠、稲姫に総大将家康というのが登場人物になってますね。
で、ここから、真田が側というか、まあ、上田側というか、の話になっていきます。まあ、いよいよ真田の家中も割れる。まあ、あのご存知の方が多いと思うんですが、父正幸、そして次男坊雪村が三成側、そして長男信幸が、まあ、稲姫をね、忠勝の娘稲姫をめとっていたというのもあると思うんですが、徳川方につくという犬伏の別れのシーンになります。
はい、というところでここまで見ていただきましたが、次回はいよいよ、関ヶ原の大戦が行われる中、真田側では第二次上田合戦、こちらのアクションパートが入ると思いますので、こちらの方を次回プレイしていきたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。